クピグさんありがとう。こんなに可愛らしい髪型をしちゃっておりますけれども、浴衣みんな可愛かったよね。ふきよさんありがとう。司会お疲れ様。司会ってさ、本当にさ、ずっと喋ってるからさそう、疲れますね。体力消耗します、すごい喉乾くしクロちゃんさんありがとう。結構盛りだくさんだったよね。企画が盛りだくさんだったよね。面白かった、楽しかった。ケイボーさんありがとう。金メダル少女MC なのにね。金メダルゲットしちゃってね、すいません健康第一足つぼ。何からやったんだっけな。あ、ハッシーハートにね。そうとか、足つぼとラムネ、ラムネもね。そう、ピナちゃん頑張ってましたよ。皇帝ペンギンさんありがとう。カラオケもね、そう。楽しかったな。ニコ生さんはまあ自由でね、自由ですから、自由っていうか、わりかし自由な配信になってますからね。毎回博多誕生会もさ、ちょっと緩めじゃないですかそこがいいよね。ミハエルさんありがとう、ありがとう。似合ってました、浴衣姿。髪型もちょっと可愛すぎね。ピンクでね、ちょっと可愛い、可愛すぎるんじゃないかっていうぐらいの浴衣姿、良かったでしたね。後ろで普通だね、多分分けてあるだけです。型は自分で選びました。なんだっけな、あ、なんだっけな、じゃない、企画、あ、企画面白かったよ。なんか走り幅跳びがどういうことって思ってたんですけどね、そう、大丈夫かと思ってた意外とまあ面白かったかも。あ、じゃあ司会うまいなと思った。本当、割と毎回司会させていただいてるね。もう帰ったの。私たち5時からだったんで、5時からやって終わってもう即帰宅だったんでね、秒でしたよ。秒で帰宅です。終わった瞬間ね。え、みんな意外と飛びつつ ね、怪我人出なくてよかったですけど。
大津さんありがとう。浴衣でジャンプ、そうむずいのよ、あの浴衣さ、浴衣さ、足元がさ、結構そんな動く運動に適してるものじゃないじゃん服装なんでね。そう、たくさん写真撮りましたよ。そう、運動するようなね服装じゃないんでね、ちょっと足元がまくらないとね飛べないんだよ。ずいぶきキャリーケースマジでおもろすぎだよね。うん、なんでキャリーケースにしたんだろうっていう感じだけど、ウィリアン53秒か、ピナちゃんが45秒、1分切れるだけすごいね。私1分10何秒だったもんね、ショールームの時。だから人のこと言えない。浴衣さ、なんで返せたらお写真いっぱいですね。そうね、自撮りというか写真載せるよ。そう、シンプルに持ってくるの面倒よね。そうなの。持ってきてくれちゃうんだよ。浴衣であの企画はちょっとね、そうなのよ。そうなのよ。結構鬼。トゲし込もうとしてたんですけど。マリオカートでもあるじゃん、なんかそういう。そういうなんかちょっとしたなんか、なんかアイテムみたいな。そういう、それ意識です。トラップ、そう、トラップですよ。トラップ枠で私はちょっと持ってきましたの。みんななんか可愛いさ人形とかなんかそういうの多かったんで、多いのかなと思ったんで、ちょっとね、ちょっとトラップ的なものを持っていきました。こんばんは。攻めるなと思った。確かにラムネ飲んだ後のカラオケは大変よね。よくこらえましたピナちゃん。ラムネ息飲みして寄せて僕たちは、むせなくてよかったね。若いくらいにできたんだろう。可愛かったってね、みんな可愛いって言ってくれてね、嬉しい。喜んだ。愛知のたちマジでうまかった、ありがとう。ボケ減ったなと、そんな感じね、少なく感じました私も。いやー、これ以上減らないでほしいよね。浴衣姿、そう、イエイ。うちが一番ステージとギャップあるね。そうですか、ギャップあります。どういう、T シャツゲットさせていただきました。ギフト投げて。ねえ。ねえ、5万でしょ、ギフトって。やばいね。投げる人はいないかなと思ったけど、投げちゃってんね。ゴキ推しってことですか？ゴキ箱推し？おいちゃんさんありがとう。
ヘラヘラ。何や、カーリン CD 買います。そうだよそうだよ、 CD 買ってよ。CD 買ってほしいよ。お疲れ様です、ありがとう。なんかあの漏れるカメラみたいなのでね、リハーサルの時になんか確認、漏れるカメラちょっと確認しなきゃいけないのでって言われて、ちょっとやったんだよね、私が代わりに。5期生使わなかったのに。その時の写真が、なんかひじりが撮ってくれてた写真がある。見ます？これ載せようかな。見えない。なんかコメントが出ちゃってるけど、コメントは違う。コメント関係ないのよ。シマ歌の低音笑った。もみちゃんさんありがとう。かわいい。そう、照明の漏れるカメラ、照明がライトがあって、高画質のカメラがね撮ってくれるやつ。これ載せよう。これ一応ね、皆さんのために載せてあげましょう、特別に。可愛すぎて夏の恋。まあ今日は夏祭り、なんか夏を感じられてよかったです。はい、なんかねやっぱね、浴衣いいねってなりました。浴衣でお祭り行きたくなった、とっても。そう、浴衣でお祭りに行きたくなってしまったよ。ツッキーさんありがとう。カメさんありがとう。浴衣はね自分でまあ選びましたよ。浴衣は自分で選んだ。ケゴ公園のお祭りいつか、え、ケゴ公園ないでしょ。あ、1128、ケゴ公園確かなかった気がするんですけど、ないよね。あるの？ない、知らない。とりあえず今日は終わったんですけど、明日が公演、リセット公演でしょ。明日、今日、あ、今日と明日でめっちゃ頑張って覚えないといけない。サマステリハが明後日あるんで、もうやばいので頑張りますけど、なんか蚊に刺されてる。ねえ、蚊に刺されてる。ねえ、100% 蚊に刺されてる、これ。うわ、家に蚊いるのかな、最悪だ。
亀さんありがとう。北条屋、北条屋か、北条屋なのか。頑張ろうと思って、ちょっと今日時間が本当に、限ら、今日の夜にも本当に詰め込まないとやばいので頑張ります。今日もね、何曲ぐらいだろう、7曲くらい今日1日で入れるかな、やばいよ。頑張る。8時まで配信して終わりますね。ちょっと早いんだけどもごめんなさい。頑張るから。ズッキーさんありがとう。ヤシタンさんありがとう。スイカ割りしてたよね。4期生さん食べたい。スイカを普通に食べたいです。谷川豊さんありがとう。葵ちゃんさんもありがとう。ゆっくりできますよね。ありがとう。特にまだまだ8月は絶対に忙しいんですけど嬉しいです。頑張ろう。ねねちゃんやばい。ねねさんおるんだ。おっちゃんね。トゥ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 。元気に明日はリセット。生で生き延びて手を出て僕だけ。3分割に言われることある。すごいな。オンライン握手、オンライン握手会も受け付け中です。皆さん来てください。待ってます。来てください。タワータワー。ケイボーさん、あー2日連チャン。うん、いや、その分来てください、私のオンライン握手会に。タワー嬉しいんですけども、タワーは嬉しいんですけどね。ありがとう。認知はしましたよ。ちゃんと認知はしてるんですけど、ぜひオンライン握手会に来てくださいよ。仕事頑張れる。モチベになってくれてありがとう。今日10枚もしかった。嬉しい。ありがとう。まだまだ受付中です。8月分は最後なんでね。とりあえず8月、まず一番早い期間なので、早い日程なので、予定が立てやすいかなとは思うんですけど、8月分来てほしいです。いっぱい意外と足りなくなるよ。こんばんは。タッチが過ぎた。イエーイ。みんなね、好きな曲だよね。オンライン握手会ってガチ握手会、オンラインお話し会、オンライン電話みたいな感じです。会場はね、売り切れてしまっているんですけれども、葵ちゃんさんありがとう。なんですけれども、そう、オンラ
インの方がまだまだ余ってるので来てください。夜はね出演なしです。そう、一期二期三期生さんまでかなだと思う。よろしくお願いします。エンタワーのキーボード設定ちゃんと名乗る。そう、あ、それはありがたい。会場おしゃべり会も行きたかった。うん、来てほしかったな。また再販とかないかな、追加とかであったらいいんだけどね。そう、でもまあ劇場でも待ってますし。そうね、直接も会いに来れる機会があったらいいな。まだオンラインでのニックネーム登録できる。確かに名前をね変えれるんだよね自分で。うん、ありがとうございます。こんばんは。そろそろ8時になっちゃう。会話するとつまり、初見です。ありがとうございます。ありがとうございます。8時か、そろそろかな。皆さんあと少しで、あ、待って、今日で7月終わり、明日から8月か。うわわわわ、え、そうなんだ。ちょっと実感が湧かない。もう8月早いよ。はあ、7月もありがとうございました。皆さんありがとう。まだまだ夏だね。乗り越えようか、みんなで。暑さに負けずね。ではランキングを見ます。13位パイオニアさん、12位ひろゆきさん、11位ペシさん、10位なおさん、9位カメさん、8位サットンさん、7位福キヨさん、6位ズッキーさん、5位クロちゃんさん、4位フォクピグさん、3位アオイちゃんさん、2位ヘルシアさん、1位ケイボーさんです。ありがとう、ありがとうございます。ブピクさんありがとう。ではまた明日ね。私も頑張ります。今夜練習頑張ります。眠くなっちゃいそうだけど頑張る。ありがとう、バイバイ、また明日ね。